傾向だぜ。恋人でもないのに同じ家に住んで一緒に登校するなんて許されるべきことではないんだ。やだよ、君だって人前ではしたくないだろ。あのさ、ちょっとゲームしない？しかしこんなセーフティーポイントでもなければ真相へのアタックなど不可能な話だな。一瞬目を僕が知るわけないだろう。僕は1ヶ月の停学処分となった。グーの根も出ない自業自得。思ってることをそのまま反省文にすればいい。簡単だ。停学期間が明けても僕は反省文だけが書けず、復帰が認められなかった。無根拠の自信と自尊心が消えて惨めさだけが残った。まずい点があったのは認めて反省してます。でも謝罪だけは死んでもできません。ふざけんな。告発文だ。全部ぶちまけてやる。荻野が切れて大友を殴ろうがリベンジポルノかまそうが僕には関係ない。書いてやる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 。結局僕は何も書けなかった。こびるような謝罪。僕は復帰が許されないまま高等部への進学が認められた。そしてある日突然その人は来た。うるせえバーカ。なあ吉也、俺たちも班の拠点にいた方が良かったんじゃないか。敵が来たら二人でどうやって。そうだけど。ここは保健室。この時間は誰もいないはず。こんなことになっている。ちょっと足をくじいちゃって。先生は？はい、あった。なんでこれしかないんだ。他のがないか探してみます。いいんですね、行きます。しまった。佐藤、すみません。案の定俺は風邪をひいた。佐藤、いるか？はい。すか、まごうことなきすか。今回のアップデで追加された新アイテムでもないただの自動回復ポーション。よし、どんどん行くぞ。一等が二つも出ました。一つは売ってもう一つは家宝にします。そもそも始めたきっかけは夏に誘われたからだ。それなのになぜ突然入らなくなった？何をきっかけに緊張するようになった？せえ、今度知らせてやるんだ。人の心は脅しなんかじゃ動かせないってな。そのためにはマイナスが必要なんだ。テラーケ、左手全部くれてやる。夏子、お前にな。テラーケ、もうやめろ、やめてくれ。テラーケ、指か、まだ勝って癖になんだよなこの味。そうっすね。お前らこそこそ何調べてるか知らんが、あいつのやり方よく見とけよ。悔しいがあの若さで警部補は伊達じゃない。人を脅迫して戦闘に強制参加、しかも手にかけた者に罪の意識を植え付ける。やっと見つけた。港に聖夜だろ。早速手伝わせて悪かったな。助かったよ。マキと、もう、コイトだったか。それはあいつ次第かな。な、次代の生徒会長立候補するんだろ。決まったようなもんだって。
お前なら間違いないって。トウコのやつ、なんか浮かれてる？ ABC 全部当てりゃ150ボーナスポイントかよ。やめろ。